本当の愛とは、真実の愛とは、トゥルーラブとは、ただ見ることめ。Oh my god, oh my god, oh my, oh my, oh my god, お前が神だぜ、Oh my god。ヨッピー、タカピー、ヨシカワ、タカヒロ、チャララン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 、ピゲシラガマミレ、サトリマスター、オチョンチョン、プリーズということで、プリーズか、これか、かっこつける方か、かって聞かれても困っちゃうよね。今回もね、陽気に進めていこうと思うんですけどもね、あちゅいね、あちゅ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 だね、本当にね、ヨモギとかがね、もうへばってますよ、あちゅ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 つってね。本当にそのくせしておけちたたけっちゅってね騒ぐんですから、本当に可愛いね。ごめんなさい、急にあのなんか、ね、猫自慢みたいな感じになっちゃったけどね。今日のテーマはまあいつもと同じこと言うよね、この人、このひげ、この白髪みたいな感じなんだけども、本当の愛ね、真実の愛、まあ横文字で言うとチュルーラブね、チュルーラブ、君だけを信じて遠い未来を夢見てたはずさ。もう音程もブレブレなんだけど、ごまかしごまかしね、ちょっとちっちゃい声で歌ってみたみたいな、歌詞もちょっとうろ覚えなんだけど、まあこの曲の内容とはちょっとね合ってないんですけども、タイトルだけは一緒ね。で、本当の愛って何かっつったらね、ただ見ることなんだよっていうことね。そうなんだよっていうことね。見ることなんだよっつってね。今言い方だけでどうにか笑い取ろうとしてるんだよっつってね。そうなんだよって言って進めていこうと思うんだよっつって言ってる感じなんだけどもっつってね。なんだこれね、本当にいつもなんだこれっていうツッコミが入ることしか僕言えないんですけども、まあじゃあ僕の体験談から今日はねお伝えしようかと思うんですけど、まあ人生フルバッカにあってね、大好きな彼女を失い、夢、お笑い芸人の夢を失い、お金ももう底をつき、そして体調不良であーあーあってなってる時に、僕は自分をちゃんと幸せにしてあげようと誓ったわけですよね。ハートに、心に誓ったわけですよね。でその結果、あれよあれよとスピリチュアルに傾倒してね、スピリチュアル気持ち悪いって思うタイプの俺が、気持ち悪いブルブルブルっていうタイプの俺がね、悟りにまで傾倒してって、悟りを開けばもう開眼してしまえばね、この宇宙の真理を見抜いてしまえばいいんじゃないかみたいな、そんなとこまで売り切っちゃったわけですよね。どんだけ傷ついたんだろうみたいな話なんだけど、で2015年の11月に、まあ、日本ヴィパッサナー協会がね、提供してくれてる、瞑想の合宿に参加したわけですね。千葉の合宿所に。本当に素晴らしいと思います。今でも行ける人は、ね、人生の一つの体験として、行っておくにはいいと思いますよ。ね、悟りを開くとか開かないとかそういうことじゃなしに、ただ体験としてね、僕もね、うちのワイフも二人して経験してるっていう、大丈夫この二人、悟りオタクみたいなね。修行僧コンビみたいなね感じになっちゃってるんだけど、で、まあ、僕はねその2015年11月に、まあ、11泊12日間ね、1日10時間、合計100時間ぐらい瞑想に取り組むわけですよ。で、ただただね、自分の頭のてっぺんからその足のつま先まで全身をくまなく、こうなんていうの、レーダーというかさ、スキャン、ボディースキャンするようにさ、全身をさ、これぐらいのちっちゃい点を這わせてさ、ただただ微細にね、微細に微細に、自分の体というかさ、自分のエネルギーをなんか観察するみたいな、そんな修行なのね、ヴィパッサナー瞑想。まあありのままを見るっていう意味なんだけどさ、でやった結果ね、自分の体がねどんどん癒されてくね、プラス心の中もね、何かこうあったわだかまりみたいなものもどんどん表層に現れて浄化されていくみたいな、で思考や感情や体の感覚っていうのはただ現れては消えてく無常なものなのだみたいなね、無常ね、常じゃないってことね。わざわざそんなこと言わなくていいか。で、ずっとただただ見てたら、なんか涙がブワーって出てきたりとかさ、うわーって怒りが出てきたりとかさ、で、それと同時になんか感情も解放されて、体の感覚も変化して、なんか癒しが起きてくみたいな。もう7日目、8日目ぐらいになったらもう慣れたもんで、あ、もうこのまま別にね、ずっと座ってろって言われたら、座ってられるなみたいな、それぐらいなんかもう気持ちいい状態にやっぱりなってってたんですよね、後半は。で、その時に、本当の自分って、このね、思考や感情や感覚をただただ見てるものだったやないかみたいな、ただあこの見てるものだったやないかって言ってるのは思考なんですよね。だから解釈をつけた時点で
ただ観察される側の思考になってるから見てるものではないんですよね。じゃあ見てるものどこにあるのかって言ったら、どこにもないんだけど確かにあるみたいな。それはもう例えるんだったら本当に本当の愛とかさ、母なる愛、宇宙の愛じゃないけど、ただただ自分の中に湧き起こってくることをジャッジせずに、もううんうんうんって見てくれてるような感覚ね。うん、まあビジョンとしてはなんかちっちゃい時にお母さんがさ、寒いからこれ着てきなさいみたいなことを言ってくれてね、優しくしてくれたシーンが蘇ったりとか、まあそれはね、僕の体験の一つでしかないから、みんながそういう風になるっていうわけじゃないけども、なんか母親の愛に包まれているような感覚がどんどんね広がってって、でまあその瞑想の合宿で、なんだ自分は愛やないかみたいな。でもう何、瞑想の最終日ってさ、もうすごい愛の至福感がね全体に広がってるわけだから、全て愛やないかみたいな感じになったのね。まあそのおかげですげえ現実世界に戻ってきたからむっちゃバランス崩したから、まあ瞑想病には気をつけてってことも一応言っときたいんだけどもで今僕が立ち返ってきた場所ってやっぱりそこでね、あと一別体験か、このね今俺が言った瞑想の合宿じゃなくて、日常の中でね、ただ自分は見てるだけじゃないかみたいな、こっちのね現実の世界ってただ現れては消えていく、自然が起こしてる、宇宙が勝手に自然と起こしている現象でしかなくて、俺はただ見てるだけだったやないかみたいな、起こることがただ自然と起きてって誰もコントロールしてないみたいな体験をした時も、すっげえ愛の感覚にさ、もう癒されて2日間ね、もうなんか僕にこう何か変なこと、悪いことを悪口言ってくれるような人も抱きしめちゃうぐらいの、抱きしめてわーって涙出ちゃうみたいなね、まあ、詳しくは昔の動画とかでも喋ってるんでね、見てほしいんですけど、そんな体験とかね、だからその時もただ見てるものだったみたいなね、こっちはなんか映画みたいな世界でさ、で、こっちのただ主体っていうのはこっちだったみたいな、でもその主体はどこにもないんだよ、でこの3次元にないからよく次元上昇とかアセンションとかって言ってるんだよっていう、その説明は昔にもしてるんだよっつってね。で、ちょっと流れがなっちゃったけど、僕が今立ち戻ってきた場所ってやっぱりただ見ることでしかなくて、それはね、もうただ見なさいって、お前もうただ見るようにしろよな、みたいなね、そういう教えをね、説教をしたいわけじゃないんですよ。もうね、そういう僕体験しようが何しようが、やっぱりあがいたんです、そっから数年間ね。そんな体験をして、うわ、すべて愛やないかとかね、うわ、なんだ、自分はただ見てるだけで、自然と現れてすべて消えて、自然と起きてるだけだったやないか、みたいなさ、なんて自由なんだみたいなね、ある意味その何もできないからこその自由というか、だから何をしたって自然と起きることが、宇宙が起こしてることだから、今こうやって俺が喋ってることすらもね、勝手に起こしてることなんだから、まあある意味自由に何をやったって、それは宇宙が意思を、宇宙の意思でやってることなんだから、もう全部 OK やないかみたいな、なんかそんな、なんていうのかな、ノージャッジな世界というか、至福感に包まれたんだけども、そっからやっぱり自我があがいて、何だったんだ、結局本当のところはどうなんだみたいなね、なんかやっぱりコントロールしたいって、うわーってやっぱりね、その自我の断末魔が数年間僕は続いてね、前の動画とかでは魂の暗夜、暗夜っつってこうやって言ってるけどそれがヨッピーはね、この YouTube の動画の活動とかも通じながら、お客さんにね、カウンセリングとかヒーリングとかを提供しながら、さらにさらに緩んでって、なんだもう本当にただ見るだけやないかっていうね、もう見ることしかできないやないかみたいな、ある意味降参なんですよね。いろんなことを取り組むんですよ、みんな。インナーチャイルド癒すとかさ、過去性に何かあるんじゃないか、カルマを解放しなければとかね混ぜちゃった、いろいろやるんだけど、結局やれることってただ見ることだけやないかってところに集約されてくる、まあ、それがワンネスラブ、愛と一つになって生きる、お前ごとね、お前という神と一つになって生きるっていうことを指し示してるんだけど、これだからやり方ってないんですよ。もうその人の人生が自然とそういう方向に行って、で、ね、その、なんていうの、きっかけとして僕のセッションを受けてくれて、そうやってどんどん落ち着いていくっていうことが起きたりとかは、することもあるんだけど、なんかそれはさ、その人その人の人生によって違うから、これが正解とかってないし、あとはもう、なんていうのかな、その自分は、ただ見てる愛だったってことに別に気づこうとして生まれてきてない人いるなって最近思います、本当に。もう絶対どんなことをしてももう外側にしか意識が行ってないって人はもう外側に何かを追い求めにしか行ってないから、でそれはそれでおーオッケー、そういうさ人生の楽しみ方もあるじゃん。ある意味なんかただ見てるだけだったっていうのはなんか裏面じゃないね、もう言ってみれば自分でコントローラー持ってさ、なんかバリを動かしてるような気持ちになってたのがさ、あれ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 
コントローラー離したけど勝手に動いてるやみたいな、なんだそれをただこうやって見守って味わっておーおーって言ってればよかっただけやみたいなね、まあそんな例え、まあこれも例えだからさ鵜呑みにしないでほしいんだけど、まあだからさ言いたいのは結局愛やねんっていうね、本当の愛っていうのはただ見てるっていうね、真実の愛っていうのはトゥルーラブっていうのはさ、僕らはいつもあるかあるかすねまあそんな感じですわな、これ知識で聞いても全く意味がないんだけども、まあ体験をしたいという方は僕のセッションにね、マリコさんと一緒にサポートするんで、どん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 ね、解放が起き続けると、もう自我がだんだんついていけなくなってお手上げをしていくんでね、降参をしていくんです。その降参っていうのは本当にねネガティブな意味じゃなくて、もうなんていうの、ああって感じ、ああって感じね、プハって感じねまあそんな感じで、今日はご紹介いっちゃいましょうか。オーマイゴッド、チャンネル登録&いいねボタンよろぴくお願いします。今日も可愛い子どうぞ。